どうも、北山水泳です。はい、ジュニアオリンピック1日目が終了しました。今回もね、種目数結構多いんで、ちょっと駆け足で紹介していこうと思います。結果こんな感じでした。はい、まずは女子の2個目でございます。この種目は、ヤブ・ジュノ選手が優勝でございました。はい、エントリータイムでは藤田選手の方が早かったんですけども、0.01 秒という、ラストのフリーで、ヤブ選手が刺して優勝でございました。はい、次が男子2個目10歳以下でございます。こちら、大津選手が優勝でございました。まあ、この選手はね、もともとめちゃくちゃ全種目速い選手として有名ですので、まあ、2個目でも圧倒的タイムで優勝でございました。2位と2秒以上差をつけてでございました。はい。この選手ね、全種目早いんですけども、全種目うまくタイムをまとめてきてやってくるっていう、もうね、ラップ管理能力が凄まじかったです。はい。はい、次が、女子2個目の11、12歳です。二杉選手が優勝でございました。2分14秒19ですね。はい。エントリータイムからしても、すでに一番早かったんですが、エントリータイムからしっかりタイム上げてきて、2分14秒19という、かなり早いタイムで優勝でございましたね。2位の塩入選手もですね、まだ小5ということで、まだ伸びしろがありますね、小5。はい、次が男子11、12歳2個目でございます。はい、この種目は、バタフライの学童記録保持者、竹野選手が優勝でございました。さすがバタフライの学童記録保持者、バタフライから圧倒的タイムで入って優勝でございました。もちろんね、バタフライ以外の種目も早かったです。はい、次が女子11、12歳の1振りでございます。吉川選手が優勝でございました。はい。2位の鈴木選手、1位の吉川選手、どちらもね、エントリータイムからかなり大幅に上げてきました。吉川選手はエントリータイム58秒、鈴木選手も、エントリータイムは59秒やったんで、2人とも1秒弱ぐらいはエントリーから上げてきてますね。はい、次です。次が11、12歳男子の1振りでございます。この種目すごかった。池田栄新選手がなんと学童新記録を更新しました。はい、学童記録は52秒60。そこから 0.18 秒の更新でございました。この種目はね、成田選手、2位の成田選手も含めてですね、速い選手がかなり多かったんですが、その中でもかなり圧倒的な差をつけて52秒42の学童記録でございました。はい、次が女子の50メートル背泳ぎ10歳以下、佐々木選手が優勝でございました。この種目もね、2位とかなり接戦ではありましたね。0.15 秒差でございましたが、佐々木選手が優勝でございました。はい、次、10歳以下男子の50バックですね。この種目は200メートル個人メドレーを制しました。大津選手が優勝でございました。タイムが30秒07。はい。2個目も優勝しましたけども、まあそれ以外の種目ももちろん高い水準にありますので、この50メートルでも圧倒的タイムで優勝でございました。はい、次が女子の50メートル背泳ぎ11、12歳です。関東選手が優勝でございました。タイム28秒16と、2位とはかなり差が開きましたね。はい。第2位の福田選手もまだ小5ってことで、来年もこの区分で出れますね。はい、次が、男子の50メートル背泳ぎ11、12歳。こちら、浜口選手がなんと学童記録で優勝でございました。これえぐいね。長水路の方では石垣選手が勝って、タイム的には勝って終わりましたけども、淡水の方では浜口選手が萩野公介選手の学童記録を破って更新しての優勝でございました。浜口選手はやっぱバサロが強いね。うん。石垣選手も強いんだけど、やっぱバサロが圧倒的に強いんで、この学童記録が出ましたね。はい、女子100メートルバタフライは、割方優香選手が優勝でございました。はい、小学生以下ではね、もうこの選手が最強ですね。50から200まで全部速いですね。はい、次が男子1バタ11、12歳。この種目も竹野伊織選手ですね。学童記録を持っている竹野伊織選手が優勝でございました。2位とは1秒の差をつけてですね、さすが学童記録を持ってる選手ですね。はい、次、女子の50メートル平泳ぎ10歳以下、鈴木一佳選手が優勝でございました。34秒54、速いですね。2位の鹿野選手もかなり接戦ではありましたけども、この勝負は鈴木選手が取りました。はい、次が10歳以下の50メートル平泳ぎ男子です。花輪選手が優勝、35秒27ございましたね。この種目もね、1位、2位が結構接戦ではありましたね。はい、次が50メートル平泳ぎ11、12歳。藤原選手が優勝、32秒32でございました。はい。第2位、進藤選手、33秒00というふうに、唯一の32秒台で優勝になりましたね。はい、次、50メートル平泳ぎ11、12歳男子ですね。菊井選手が優勝でございました。はい。
30秒02ということで、まあ年齢の関係も誕生日の関係もあって中1での出場ではありますけども優勝でありました。第2位山崎選手、藤村 SS が30秒59ですね。はい、次が10歳以下の女子 200m フリーリレーでございます。藤村 SS が取りましたね。はい、これびっくりしたのがね、第1泳者がなんと3年生です。3年生にして29秒68で来るという第1泳者ですね。引き継ぎなしですよ。これすごいですね。やっぱりね、このチームは高い水準のタイムを持ってる選手が多いですね。はい、次が男子の 200m フリーリレー10歳以下ですね。スウィン伊勢崎が取りました。はい、タイムが1分59秒23でございますけども、ほとんどがスウィンという、決勝残った8チームのうち 1,2,3,4,5 チームが全部スウィンという凄まじい結果になりましたね。スウィン強。はい、次が女子の 200m フリーリレー、こちらが11、12歳ですね。こちらがセントラルダルセが取りました。はい、2分切って1分48秒43ですね。第2位の1分48秒92ダンロップとはかなり接戦でございました。セントラルダルセ、ダンロップ SC、 東京 SC っていう超強いチームが3つ上位で固まりましたね。はい、接戦ではありましたがセントラルが取りました。はい、次男子の 200m フリーリレー決勝11位ですね。アクラブ堀之内が取りました。1分44秒23というタイムでございます。はい、早いですけどね、26秒前半ぐらいのアベレージタイムできてますね。2位の藤村 SS も強かったんですよね。第1泳者の山崎選手が24秒96というかなり早いタイムできましたけども、全体の平均タイムとしてはアクラブチームがかなり平均タイムとしては強かったですね。はい、次が女子の4フリーの13、14歳、佐々木志奈選手が優勝。4分7秒7に、早いね、早いね、これは4分7秒早いね。佐々木選手はエントリータイムからかなり早かったんですけども、エントリータイムでかなり圧倒的なエントリータイム4分多分14ぐらいかなでエントリーしてましたけども、結果めちゃくちゃ早いタイムで優勝してきました。はい、次が、13、14歳の4振り男子でございます。安藤選手が優勝、大会記録ですね。3分49秒97、早いですね。まあ、この選手はこの前もシンガポールの、レースの方で中学記録を更新してきたばかりですけども、4振りの方でも圧倒的に早いタイムで優勝でございました。さすがですね。はい、次が女子4振り15、16歳、竹澤瑠香選手が優勝でございます。まあ、この選手はね、中学記録を持ってる選手ですけども、タイムも圧倒的ですね。はい、次が男子4振り15、16歳です。はい、すごい選手が揃ってますけども、決勝タイム、このチーム、この選手、すごい選手ばっかり揃っている、レースを制したのが村瀬選手でございました。3分46秒02、にしてもね、西川選手、今福選手、船橋選手であったり、めちゃくちゃ速い選手が揃ってますね、この種目。今15、16歳は速い選手が揃ってますが、この種目は村瀬選手が取りました。さすがですね。はい、次が4振り女子のチャンピオンシップですね。女子チャンピオンシップ4振りは奥園選手が優勝でございました。4分6秒12でございます。はい、この種目もね、速い選手が揃ってるんですが、にしてもこう見てみると竹澤選手が4分3秒っていうタイムで優勝してるんで、竹澤選手がレベル高いのが分かりますね。はい、次男子の4振りチャンピオンシップです。上川端選手が圧倒的タイム3分43秒で優勝でございました。いやー、コンメの選手ではあるんですけども、まあ、800とか1500とかも泳ぐ選手ですね。400の方でも圧倒的タイムで優勝でございました。強いですね。はい、今回以上でございます。明日のタイム、明日のレースはこんな感じでございます。はい、明日も楽しみにしましょう。今日はすごかったね、日本学童記録が2個も出ました。では今回以上。